日でありますので。そして緑祭りでやりますんで、ハブさんよかったら一緒にやりませんか。それではフォルクローレといったらこの曲のリクエストがかかるくらい代表な曲なんですけども、その前にちょっと、一番メインのメロディーを吹いてくれる楽器の紹介いたします。皆さんこれはご存知だと思いますが、ケーラという縦笛です。これは木ですけど竹とかいろんなもので作ってあります。フォルクローレと皆さんこの楽器を思い浮かべるのではないかと思います。この楽器で一番代表的な曲は皆さん思い浮かべるのはこの曲ではないかと思います。途中から桃井ちゃんになってしまいました。それじゃダメじゃん。ケーラでした。拍手、今笑いを取ろうと思ってたけど、ちょっと失敗したかもしれない。わかりましたか。コンドルは飛んでいくから桃江ちゃんの曲になったんですけど、って今わかった。じゃあ今度は本当の曲「コンドルは飛んでいく」をお送りします。
アンコールですか、アンコールですか、アンコールですか、いただきました。ありがとうございます。じゃあ次のカラオケに入れちゃいけないので。そうですね、カラオケの歌が短くなっちゃうと怒られちゃいますからね。本当に最後の曲をやらせていただきます。はい。はい、意味みたいという曲でですね、スペイン語で、日本語でもうちょっと引っ張る、もうちょっと引っ張ってくれということで、じゃあ、意味自体の最後、明るい曲で、はい、20分ぐらい待ってんですか、あと20分、お時間いただきましたけど、皆さん、飽きてませんか、大丈夫ですか？拍手いただきました。ありがとうございます。じゃあちょっとですね、ちょっとしんみりとした感じの曲ですね。静かな曲やらせていただきます。ムナスカチャイという、これケチュア語なんですけれど、日本語に直しますと愛してるという、意味になります。Tetap mencari mas mengenai dari spasi mengenai wali cinta Munas kacai tetap mencari mas mengenai dari spasi mengenai wali cinta Vivo el amor, medida de amor, verdad, y quedo razón de vivir, mi lluvia de Vivo el amor, medida de amor, verdad, y quedo razón de vivir, mi lluvia de Gracias a ti. Gracias a ti, mi triste
とうございました。じゃはい。であと1曲でお時間の方がですね、申し訳ありませんでした。カラオケやりたい人がもうバンバンいますんでね。じゃあ最後元気な曲になります。みんなの手拍子お願いいたします。ありがとうございました。Dijiste que me querías, pero no es verdad. Siempre jugaste conmigo y ya me hiciste amar. Vivo pensando en mirar, te ignoro consigo. Tus recuerdos son espinas que iré en mi alma. Milpa y militar, de ver Maribaki. Milpa y militar, saber bailar aquí. Y militar, saber bailar aquí. Y militar, saber bailar aquí. ¡Charaquito! Dijiste que me querías, pero no es verdad. Siempre jugaste conmigo y ya me hiciste amar. Vivo pensando en mirar, te ignoro consigo. Tus recuerdos son mentiras que iré en mi alma. Milpa y militar, porque es digna. Milpa y militar, saber bailar aquí. Y militar, saber bailar aquí. Y militar, saber bailar aquí. ¡Saborea!ありがとうございました。イルカビルカでした。ありがとうございました。本日は誠にありがとうございました。ビルカファンの皆さんに盛大なる拍手をどうぞ。私個人においてですが、
今後心に響きました、この音楽が。はい、でぜひまた聴きたいと思うんですが、私たちあなたたちの音楽どこで聴けばいいんでしょうか。お願いします、教えてください。絶対に聴かせていただきます。まず直近では来週の日曜日に清水町の緑祭りと一緒に国際交流フリーマーケットというのがあって、そこで演奏があります。何時ぐらいでしたっけ。ごめんなさい、昼前後だと思います。でミルカミルカでインターネットで検索してもらうとホームページがあって、そこに演奏予定が出てます。まだ YouTube にも百何十本ぐらい動画が上がってますので、300本ぐらい上がってるそうです。暇な時に見てください。ありがとうございます。ミルカミルカで検索してみてください。本日はどうもミルカミルカのバンドに拍手をどうぞ。ありがとうございました。じゃあまた今度もみんなで見るか。ありがとうございました。影山さん、影山さん、影山さん。あ